独り言を聞きたまいけるも恥ずかしゅうて、あいなく御顔も引き入れたまえど、哀れ知らぬにしもあらぬぞ憎きや、乳母たちなど近く伏して、うちみじろぐも苦しければ、片身に音もせず、さよなかにとも呼び渡る狩り金に、うたて吹きそう荻の上風、さよなかにとも呼び渡る狩り金に、うたて吹きそう荻の上風、身にもしみけるかなと思い続けて、宮のお前に帰りて嘆きがちなるも、おう目覚めてや聞かせたもうらんとつつましくみじろぎ伏したまえり。で、独り言をおっしゃったのも恥ずかしくって、雲井の狩りも我がことやというふうに姫君が独り言をおっしゃった、それをお聞きになったことも恥ずかしい気持ちがして、あいなく御顔も引き入れたまえど、余儀の中にわけもなく顔を引き入れていらっしゃるけれども、恋の哀れさを知らないことも ない心が恋の哀れを理解しない、その心の憎いことよ、乳母たちなど近く伏してうちみじろくも苦しければ片身に音もせず、乳母たちはその近くに伏してみじろきをしているのも苦しいからして、お互いに音もこそと音も立てないでいる姫君の周りの者たちの様子ですね。独り言を聞きたまいけるも恥ずかしゅうて、ね、独り言をおっしゃったことも恥ずかしく思われて、でその恥ずかしさに無性に余儀に顔を引き隠して伏していらっしゃる、恋のあれを知らないわけでもない周りの者たちの心の憎さよ、これは作者の思いをここへポカッと出しているわけですね。哀れ知らぬにしもあらぬぞ憎きや、乳母たちなど近く伏してうじみちろぐも苦しければ片身に音もせず、で夕霧の歌、
さよなかにとも呼び渡る雁金に、歌って吹きそう荻の上風。雁金とか手鐔金とか音を つけて言うのは、もともとは単に雁あるいは手鐔鶴を言うんじゃなくて、その声に注目した言い方なんです。ここなんかも全くそうで、さよなかにとも呼び渡る雁金、夜中に友を呼び立てて空を渡っていく、鳴き渡っていく雁の声に、さらに物悲しく吹き添える荻の外れの風の音よ。やはり荻の上風、荻の葉の外れを吹き渡っていく風の音、空を渡っていく、空の高いところを渡っていく雁の鳴き声、音を感じさせている歌ですね。身にも染みけるかな、身に染むことだな。ここにも引き歌があるわけで、夕霧の歌に続いて引き歌があるわけです。吹きくれば身にも染みける秋風を、色なきものと思いけるかな。吹きくれば身にも染みける秋風を、色なきものと思いけるかな。歌と、ね、この弾き歌と続いて響き合ってるところ、あと印象的であるわけですね。吹いてくるというと、しみじみと身にもしむ秋風を、今までは色のないものだと思っていたことだな、今ひとしおそれが身にしむことよ。そこを引いて、身にも染みけるかなと思い続けて、前の歌って吹きそう荻の上風という思いをもう一つ重ねて感じさせてくるところですね。で、身にも染みけるかなと思い続けて、宮のお前に帰りて嘆きがちなるも、虚しく大宮のお前に戻って、
ため息ばかりついているのも、目覚めてお聞きになっていらっしゃるか知らんと、心つつましく思われて、みちろき伏したまえり。みちろきっていうのはなかなか眠れない様子ですね。眠ろうとしても眠りにつけなくって、まあ、点々反則している、寝返りを打ったりしている、そういう様子です。宮のお前に帰りて嘆きがちなるも、御目覚めてや聞かせたもらんとつつましく、ため息ばかりついている。それを大宮が目覚めてお気になるか知らんと、心つつましく控えられて、そんなことにまで遠慮せられて、で眠れないまま身じろきを繰り返して伏していらっしゃる。